びっくりしました。まあ、武井はじめ今年も素晴らしい活躍を、まあ、たくさんの選手がしてくれましたし、まあ、代表して武井が受け取ったということになると思いますけど、本当によく頑張ってくれました。まあ、今日でホームの最終戦ということで、終わってしまいますけれども、本当に今年は3月1日の ACL のメルボルズ戦、3月5日 J リーグの大阪ダービーをスタートに、本当にいいスタートを切れてシーズンインできましたけれども、まあ、その後本当に信じがたい大震災によって1ヶ月本当にサッカーできる雰囲気ではありませんでしたけれども、なんとか J リーグからサッカーからガンバから何か被災地へ力を送りたいという思いで、今日まで、まあ、わずかながらガンバからも発信できたんじゃないかなと思っています。まあ、最終戦そういう仙台と戦うことができて本当に素晴らしいチームだなと思いました。いろんなスピリットを持って最終戦戦えたのも本当に嬉しく思っています。いろんな試合がありました。万博では、まあ、いい試合もあり、皆さんがっかりさせるようなゲームもありましたけれども、本当にここでの勝った後の何とも言えないこう幸せに包まれるこう雰囲気をこう皆さんと共有できたことは本当に嬉しく思いますし、皆さんの期待に沿えないことは必ず来シーズン埋めてくれると思っています。そういう選手たちたくさん来年も引き続いて応援してあげてください。本当に1年間皆さんのサポートによっていい試合たくさんできました。皆さんに感謝したいと思いますし、選手スタッフにも本当に感謝したいなと思っています。そしてこの万博スタジアムにもいろんなことを与えてもらいました。すべてに感謝したいと思います。本当に1年間ありがとうございました。来年も頑張って応援してください。